スです。こちらはね、最新の FX 投資になります。どういう投資方法の FX かといいますと、このインジケーターでですね、24時間後、ね、取引が始まって、シグナルが来て24時間後、利益が多いというのを分析し、シグナルを分析しています。でこれは現在地 の、 あの利益ですね。でこれが今まで、一番いい利益 の、 あの数値なんですけども、平均値なんですね。シグナルがね、今これ10個以上にしてるんですけどね、10個以上の取引でデイトレですね。ただデイトレというよりかいつ来るか分からないですね。24時間いつか来るかシグナルか分かんないですけども、シグナルが来たら24時間後、ね、までに決算 してくださいよということですね。24時間後にこれ決算した時の利益、平均利益なんですね。168.3。これ381.3ピップスね。これ一桁違いますけどね。251.4 ね。実際、一桁多いから25になるわけですね。ピップスの利益になるわけですね。これは304、ね、の利益なんですね。だから300。あ、30ですね。というようにね、これ168ですね、1.3 ですね。で、一番いいのはこっちに出てます、ね。で、現在の平均利益ですね。シグナルが来てから24時間後、ね、決算した時の、ね。で、そういうふうにして、このシグナルで現在感覚ね、これは1年ぐらいで分析できるんだけど、1年間ぐらいでこういうシグナルが来たら大体勝ちますよという、利益はこれだけ平均で勝ちますよということなんですね。全部通したらこのシグナル通りね。でこの分析はね、いつもするんで、ね、考える必要ないですね。このシグナル通りね、シグナルで取引すればいいわけですね。これはね、最新の FX の投資方法の、まあ、デイトレイですね。1日で利益を取るというね。どっかのシグナルが来たら取引すると。で、利益はね、だから、このピップスね。このピップスにするわけですね。この利益だとここは304、平均が304だから、ね、これ以上で計算する。あ、そういう、または24時間後計算するということですね。損切りはね。全部そうします。これ以上の利益を利益食いするか、24時間を計算するというですね。で、分析は、シグナルが出てから24時間後に計算された時のデータで、平均値ですね、こっちね。で、このパーセンテージは勝率ですね。現在のね。ということで。これは、だから、ここは 64.7 は、ここの利益ですね。の、マイナスかプラスか、ね、の、だから負けも結構あるんですね。 36% ぐらいあるわけですね。そういうのが出てます、ね、あ、これ11個の取引で
236.4 ね、ピップスの利益が出てる、平均でね。ということですね。これは11個で、勝率悪いですけどね、勝ちが結構大きい、僕のでたくさん取ってるみたいですね。あ、だから平均値でやっちゃいけないのかな。全部その利益食いじゃなくてエンドで決算しないといけないかもしれないですね、全部ね。だってこういうのがあるからね、勝率が悪いのはあるからね、でやる場合はね、勝率がいい場合は違うみたいじゃないですね、平均値だから、ね、そういうのは考えて投資しないといけないですね。まあそういうことで、最新の半間岩先生の FX 投資のインジケーターです。デートレイですね。今の FX 投資はこういうインジケーター使います。いつ投資したらいいかってわかんないでしょ。ね。マックデーとかなんとかって上がりそうだったって、これわかんないから。半々だからね。いつも。上がりそう、下がりそうっていうのマクディとか、そのインジケーターの場合はね、わかんないからね。これはもう、こういうシグナルだったら、勝率何パーセント何パーセントって、ちゃんと分析してるわけだね。ね。で、投資数が多ければ再現性があるということですね。次もまた同じようにサイクルで、同じような勝率であるということになるんですね。まあ、そういうことで。半間岩先生のね、FX のインジケーターでした。どうもありがとうございました。